の先がエレベーターになっていますが、大きな木が倒れて通行できません。私もびっくり。こういうことは初めて。もうこの道路は草木が散乱、すごい。もう塞がっています。全く通れません。多分昨日でしょうね。これはどうにもなりませんね。これはすごいです。上から、多分上から倒れた木ですね。大きな木。